それから次、鶏に行きましょう。そう、日本人の耳にはコケコッコーと聞こえますよね。だからきっと皆さんコケコッコーと書いたと思います。ところがなんですね、このオノマトペというのは日本語の中だからコケコッコーですけれども、他の言語に行くとまた違って聞こえてきます。ちょっといろいろ聞いてみましょう。あ、ごめんなさい、なんか4って間違って入っちゃってますね。まずアメリカ英語ですけれども、それで聞いてみましょう。こんな感じですね。カカドゥルドゥ。これがアメリカ人の耳にはこう聞こえる。じゃあイギリス人の耳にはどう聞こえるんでしょう。カカドゥルドゥ。ちょっと声が低くなりましたね。じゃあこの研究所の中の方に聞いたんですけれども、中国語、北京語ではどうでしょう。ああ。いい声ですね。はい。じゃあモンゴル語、これは中国の中のモンゴル語なんですけれども。ごっかりごーく、ごっかりごーく。こう鳴くんだそうです。ずいぶん違いますね。同じ中国でも広いもので、内蒙古の方はずいぶん北ですけれども、その南の方、その東南アジアと接するあたりの中国のヤオ族の言葉ではどうでしょう。あれ、クククー。あ、まあでも似てますね、中国語とね。じゃあもっとこの国境を越えてベトナムに入ってみるとどうなるでしょうか。クククーコーと鳴きます。あ、ごめんなさい、途中で喋っちゃいましたね。最後まで聞かなきゃ。せっかくニワトリさんが泣いて、一生懸命泣いてたのにね、邪魔してすいませんでした。こんな感じになります。これからお話ししたいことは、オノマトペがないとみんな毎日の生活に困る、そういう話です。それぐらいオノマトペというのは私たちの生活と密接につながっています。まず最初はお菓子が困るんです。これ何ですか。そう、皆さんよく食べますよね、暑いしね。ガリガリ君。このガリガリ君のガリガリの中にはオノマトペが隠れていました。じゃあ次行きましょう。これは何ですか。ポッキーですよね。ポッキーというのも、これもオノマトペ、ポキンというところから来てるんでしょうかね。そのグリコのホームページに行くと、昔はポッキーはチョコテックという名前で売り出すつもりだったそうです。テクテク歩きながら食べるっていうところだったと思うんですけれども、チョコテックじゃなくてポッキーでよかったな。他にも似たものとしてはプリッツっていうのもありますけどね。なかなかいいネーミングだと思います。それから別にグリコの宣伝してるわけじゃないんですが、もう一つグリコの製品が出てきました。これわかりますか。プリンですけど、何プリン。そう、知ってるね、嬉しい。プッチンプリンですね。プッチンってやると落ちてくるからですよね。これもロングセラーの商品となってます。こんな風にお菓子の中には、まあ、他にもいろいろあるでしょう。例えばポタポタ焼きとか、あるいはお父さんにとってはさらりとした梅酒とかね、そのあたりは欠かすことができないかもしれません。じゃあ他にもまだあります。オノマトペがないと料理をするときにも困りますし。